setting, don't trust your hearing. You made a monster, I'm your imposter. Go ahead and wander, but don't trust the water.
いつも私たちの動画をご視聴くださりありがとうございます。ガイアファクトリーでメンバーシップをスタートします。スタートします。コメントとチャットでユーザー名の横に表示するメンバー用バッジとカスタム絵文字が使えるようになります。バッジの方はですね、継続期間でどんどんね変化していきます。スタンプもねこんな感じで種類いっぱいありますんで。それとですね、メンバー限定の動画でストリートマニアのスピンオフシリーズと新シリーズですね、予定してます。スピンオフはですね、もっとストリートに寄った物語作れればなと思ってまして、新シリーズは新たなジャンルを切り開いて物語作っていきます。それとメンバー限定のライブ配信、こちらは通常の雑談や支部機材のね質問コーナーなんかのライブ配信を予定してます。一般公開のライブ配信も予定してるんですが、アーカイブはメンバー限定にする予定です。見逃してしまったライブ配信をアーカイブでね見れちゃうんですよ。それともう一つがメンバー限定で配布される壁紙用意しました。スマートフォンだったらこんな感じですね。ストリートマニアのキャラクターたちが書かれてる壁紙になります。はい。この壁紙名前が入ってるんですけど、もうね主人公の名前って公開してないんですけどね、メンバーの方はね名前がね分かっちゃうんですよ。そうなんすよ。パソコンの方の壁紙もですね用意してます。もう一つのプランがストリートマニアサポーターっていうプランになるんですけど、こちらは制作支援という形でストリートマニアサポーターの方は全シリーズのエンドロールで名前載ります。もう一つは純粋にガイアファクトリーの活動を支援してくださる方っていう形になってますんで、もしよかったら加入していただければと思います。応援よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは動画でお会いしましょう。
バチだろブロぶち切りで行こうぜ想像しな上々の光景エンジンとファミリー背負って覚悟なら OK 綺麗ごといてんじゃねえよ黒白レモネ俺らマカにまくるスカーフェイスこの子が動く操作までも棚登る坂は上級道は上級だけどブルン0と55から東京今もこう最後の双方死ぬかゴール1か5ギリギリで攻めなダックス予定通りてっぺんで落ちようなブラ